たちで自分の部屋を掃除した方がいいと思います。教室がピカピカになると嬉しいし。自分自身の手でできるようにするためなので、しばらくはこのまま続いていくのではないかと思います。たくさんの人といろんな場で食事をしたり、物を片付けたりっていうことが大人になるとありますよね。それを子どもの時から少しずつ少しずつ身につける。褒めてもらってありがとうとか言ってくれて嬉しい。ありがとうございました。